リオナが可愛いくしゃみをすると、びっくりしたどんなくしゃみ？誰？正解だったリオナ。リオナのくしゃみ。迫力すごい。聞けた。浴びたどころじゃない。真正面から飛んできたな。飛んできた。先輩たちを笑顔にした。